スタートです、聖書一日一章の時間となりました。今日はこの、聖書の創世記の26章ですね。では早速創世記の26章を見ていきます。創世記の26章、さてアブラハムの時代にあった先の飢饉とは別にこの国にまた飢饉があった。それでイサクはゲラルのペリシテ人の王アビメレクのところへ行った。主はイサクに現れて仰せられた。エジプトへは下るな。私があなたに示す地に住みなさい。あなたはこの地に滞在しなさい。私はあなたと共にいてあなたを祝福しよう。それは私がこれらの国々をすべてあなたとあなたの子孫に与えるからだ。こうして私はあなたの父アブラハムに誓を果たすのだ。そして私はあなたの子孫を空の星のように増し加え、あなたの子孫にこれらの国々を皆与えよう。こうして地のすべての国々はあなたの子孫によって祝福される。これはアブラハムが私の声に聞き従い、私の戒めと命令と掟と教えを守ったからである。イサクがゲラに住んでいるとき、この土地の人々が彼の妻のことを尋ねた。すると彼は、あれは私の妻ですというのを恐れて、あれは私の妹ですと答えた。リベカが美しかったので、リベカのことでこの土地の人々が自分を殺しはしないかと思ったからである。イサクがそこに滞在してかなり経ったある日、ペリシテ人の王アビメレクが窓から見下ろしていると、なんとイサクがその妻リベカを愛撫しているのが見えた。それでアビメレクはイサクを呼び寄せていった。確かにあの女はあなたの妻だ。なぜあなたは、あれは私の妹ですと言ったのだ。そこでイサクは彼女のことで、殺されはしないかと思ったからですと答えた。アビメレクは言った。何ということをしてくれたのだ。もう少しで民の一人があなたの妻と寝て、あなたは我々に罪を負わせるところだった。そこでアビメレクは全ての民に命じていった。この人とこの人の妻に触れる者は必ず殺される。イサクはその土地に種をまき、その年に100倍の収穫を見た。主が彼を祝福してくださったの、してくださったのである。こうしてこの人は富み、ますます栄えて非常に裕福になった。彼が羊の群れや牛の群れ、それに多くの庶民たちを持つようになったので、ペリシテ人は彼を妬んだ。それでペリシテ人はイサクの父、アブラハムの時代に、父の庶民たちが掘ったすべての井戸に土を満たしてこれを塞いだ。こうしてアビミレクはイサクに言った。あなたは我々よりはるかに強くなったから、我々のところから出て行ってくれ。イサクはそこを去ってゲラルの谷間に天幕を張り、そこに住んだ。イサクは彼の父アブラハムの時代に掘ってあった井戸を再び掘った。それらはペリシテ人がアブラハムの死後塞いでいたものである。イサクは父がそれらにつけていたなと同じ名をそれらにつけた。イサクのしもべたちが谷間を掘っているときに、そこに湧き水の出る井戸を見つけた。ところがゲラルの羊飼いたちは、この水は我々のものだと言って、イサクの羊飼いたちと争った。それでイサクはその井戸の名をエセクと呼んだ。それは彼らがイサクと争ったからである。しもべたちはもう一つの井戸を掘った。ところがそれについても彼らが争ったので、その名は、ステナと呼んだ。イサクはそこから移って他の井戸を掘った。その井戸については争いがなかったので、その名を、レホボテと呼んだ。そして彼は言った。今や主は私たちに広いところを与えて、私たちがこの地で増えるようにしてくださった。彼はそこからベールシェバに登った。主はその夜彼に現れて仰せられた。私はあなたの父アブラハムの神である。恐れてはならない。私があなたと共にいる。私はあなたを祝福し、あなたの子孫を増し加えよ。私のしもべアブラハムの故に。イサクはそこに祭壇を築き、主の皆によって祈った。彼はそこに天幕を張り、イサクのしもべらはそこに井戸を掘った。その頃アビメレクは友人のアフザセとその将軍、ピコルとゲラルからイサクのところにやってきた。イサクは彼らに言った。なぜあなた方は私のところに来たのですか。あなた方は私を憎んで、あなた方のところから私を追い出したのに。それで彼らは言った。私たちは主があなたと共におられることをはっきり見たのです。それで私たちは申し出をします。
どうか私たちの間で、すなわち私たちとあなたとの間で誓いを立ててください。あなたと契約を結びたいのです。それは私たちがあなたに手出しをせず、ただあなたに良いことだけをして、平和のうちにあなたを送り出したように、あなたも私たちに害を加えないということです。あなたは今主に祝福されています。そこでイサクは彼らのために宴会を催し、彼らは、食べたり、飲んだり食べたりした。翌朝早く彼らは互いに契約を結んだ。イサクは彼らを送り出した。彼らは平和のうちに彼のところから去っていった。ちょうどその日、イサクのしもべたちが帰ってきて、彼らが掘り当てた井戸のことについて彼に告げていった。私どもは水を見つけました。そこで彼はその井戸をシブナと呼んだ。それでその町の名は今日に至るまでベールシェバという。エサウは40歳になってヘテ人、ベーリの娘、ディテとヘテ人エロンの娘バセマテオと妻にめとった。彼女たちはイサクとリベカにとって悩みの種となった。はい、感謝いたします。創世記の26章でした。この聖書の御言葉をあなたの心に、魂に、この聖書あなたのもとに、マスアートの聖書一日一章でした。このマスアートの YouTube チャンネル登録、またコメント、いいねボタンとよろしくお願いいたします。次回の聖書一日一章、創世記でお会いいたしましょう。マスアートでした。主よ、ゲネツパッションプロジュ、シャロム、シャロム、シャロム。